はじめに粉を測ります。今回は強力粉と全粒粉を合わせて仕込みたいと思います。強力粉を 180g と全粒粉を 20g。全粒粉を少し加えることでより本格的な味わいになります。また適度な重みが出ます。水の温度についてですが、今回は温度計も必要ありません。水道水そのままの温度で仕込みたいと思います。もしも温度管理をして安定的に作りたい場合は、説明欄から基本編をご覧ください。水を 140g 測ります。水分量は粉に対して 70% を基本としています。先ほどの水にイーストを 0.5g、塩を 4g 溶かしておきます。溶かしておくことでこね時間が短くても溶け残りの心配がありません。軽く混ぜておきます。イーストと塩は離した方がいいと言われることがありますが、私はあまり気にしていませんよ。全粒粉は少し茶色い色をしています。味わい系、軽すぎない系にしたい時におすすめです。今回はスケッパーを使って混ぜていきたいと思います。はじめに強力粉と全粒粉を軽く混ぜておきます。先ほどの水を加えます。スケッパーで生地を混ぜるのが最近のお気に入りです。手が汚れにくいのでおすすめです。2分くらいスケッパー混ぜします。こね時間に決まりはないので大体で OK です。スケッパーの丸みを使ってボウルをきれいにしましょう。こんな感じで左右にコテコテと押し付けるようにこねます。たまにヘラを使ってスケッパーをきれいにするといいでしょう。たまにこのように向きを変えて、またこっち側もこねたいと思います。はい、ざっとまとまりました。生地を指で触った時の感覚も大切なので、仕上げだけ手ごねにしましょう。ボソボソした感じがしないのを確認する程度にくるくる回すように仕上げの手ごねをします。この程度で OK です。大体で構いません。手をきれいにしましょう。ヘラで簡単にまとめます。取り出して丸め直すこともありますよ。自分の好きな方法で OK です。こね上げ温度についてですが、基本のフランスパンは24度が目安ですが、気泡がいっぱい系などは基本より低くても OK なので、低いことをね、心配しなくても大丈夫です。それでは室温に約1時間置いておきます。1時間後の様子です。1回目のパンチをしましょう。ここでパンチについてですが、パンチをする意味としては生地のパワーを強めること、少ないコネを補うことなどがあります。生地状態に合わせて強め弱めのパンチをします。今回はスケッパーで簡単に混ぜただけだったので、こねるような強めのパンチをしたいと思います。このくらいでパンチ終了です。再び約1時間室温に置きたいと思います。発酵機などを使わず、ただ春の室温に置いておくだけです。それでは1時間後の様子です。少しふっくらしてきましたね。それでは2回目のパンチをしましょう。1回目の時と生地の感じが違いますよね。結構滑らかな感じがしています。基本のフランスパンと比べて低めの温度で管理しているので、生地は少し冷たく感じます。このように軽く表面を張らせます。ボウルにうっすらと油脂を塗っておきましょう。
2回目のパンチが終わったら冷蔵庫に入れましょう。冷蔵庫に入れるメリットとしては、自分の都合のいい時間に再開できること、より本格的な内装を作ることができるなどがあります。約6時間後の様子です。このようにまだ発酵が足りていない状態です。室温に置いて生地温を戻しつつ、足りていない発酵を進めていきたいと思います。今回は重要な気泡の入りも少ないように感じます。発酵の目安は一回り大きくなるまで、細かな気泡が入るまで。今回は約3時間室温に放置しました。かなり長い時間だと思います。戻し時間のポイントですが、時間ではなく生地の大きさ、気泡の入り具合で判断しましょう。夏場なら30分ぐらいで OK の時もありますよ。約3時間後の状態です。気温が高かったり発酵機を使えばもっと早く大きくなりますよ。本当はもう少し気泡が入るまで放置したいところですが、時間の都合もあるので進めたいと思います。このように管理する温度によって時間が調整できるので、すごく都合よくパンが作れると思います。それでは生地を作業台に出していきたいと思います。まずは下に軽く手粉を送り込みます。ここでざっと四角くして軽くガスを抜きたいと思います。四角い容器で発酵させれば初めから四角くなるので、それもおすすめです。形を整えながら三つ折りにしていきます。ここで長方形になっていると後の成形がきれいにできるので、結構大事なポイントだと思います。それでは容器をかぶせてベンチタイムを約30分取りたいと思います。その間に発酵容器を準備しておきましょう。プラスチック容器にキャンバス布で溝を作ります。固めの布でも代用できますよ。はい、それでは約30分経ったので成形したいと思います。軽く粉を振って真ん中に持っていきます。軽くガスを抜きます。ひっくり返して、ここでも粉がもしついていたらしっかり払いましょう。上から軽く折ります。向きを変えてもう一度上から折ります。ここでも軽く押さえるような感じです。もう一度折ります。折る回数は好みにもよるので、やっているうちに好きな巻きの回数を見つけてください。最後閉じ目を軽くつまんでおきたいと思います。これも、つままない人もいるので、好みでやってくださいね。でこの部分が少し太いので、少し転がしながら太さを整えていきたいと思います。ベタつくときは少しこのように手粉を振ってベタつきを押さえてください。閉じ目は下にします。今回は成形後に粉を多めに振って粉付きのおしゃれ風にしてみようかと思います。それでは容器に成形した生地を入れていきます。ここで形を整えておくことも結構重要なポイントだと思います。このように溝に少し余裕を持った状態にしましょう。それではまた室温に置いて最終発酵を取りたいと思います。目安は一回り大きくなるまでです。こちらが発酵前の状態、こちらが発酵後の状態です。この時は80分ぐらいかかりました。室温は20度でした。はい、それでは80分経った状態です。触ってみて芯を感じるようであれば発酵不足、指の跡がはっきり残るような場合は発酵のしすぎです。
牛乳パック2枚重ねにオーブンシートを重ねたものを使います。そこにプラスチックのまな板などを使って生地をこのようにひっくり返すような感じで乗せていきたいと思います。ここで今回のように冷蔵発酵した生地の発酵の見極めについてですが、少し若いかなぐらいの発酵具合で焼いた方が上手に焼けるような気がします。それではクープを入れたいと思います。3本入れたいと思います。斜め45度の角度で薄皮を剥ぐようなイメージです。薄皮を削ぐと言った方がいいかもしれないですね。このように3分の1ずつ重なったような感じがいいと思います。これは邪道と言われてしまうかもしれませんが、このようにカットラインにオイルを垂らすと綺麗なクープが開きますよ。とってもおすすめです。スチーム用にお水を 80cc ほど用意します。オーブンは天板1枚、タルト石と一緒に最高温度に予熱しておきましょう。それでは牛乳パックを使って生地を滑り込ませます。スチーム用の水をタルト石にかけて扉を閉めます。そのまま4分放置します。スチームが心配な場合は霧吹きをしてから焼いてくださいね。4分後、温度を230度に下げて約12分焼きます。12分で焼けました。生地状態がいいとこのように黄金色にカラッと軽い焼き上がりになります。最後までご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次回お会いしましょう。